さて、この句を歌ってみよう。セミしぐれ、鳴き声絞り、行く夏に。セミしぐれ、鳴き声絞り、行く夏に。この俳句に描かれている情景は、夏の終わりを静かに告げるものです。セミたちの鳴き声がかつての力強さを失い、しぼむように弱くなっています。夏が去りつつあり、秋の足跡が近づいていることを示しています。そして、この変わりゆく瞬間に、人々は多くの感情を抱くかもしれません。夏の活気やエネルギーが去り、落ち着いた季節への移行が始まります。この俳句は、そのような夏の終わりと、新たな季節への移行を繊細に捉えています。ご視聴ありがとうございました。